最悪でしょ。いや、なんやねんこれ。うるせえバイクめっちゃあるし、よいしょ、雨降ってくるし、ガソリンねえし、行きますか。はいどうも、今日はですね、ご覧の通り雨雲がね広がってるんですけども、降水確率 90% でしたけども降ってきちゃいました。でね、今日は、ソロキャンですね、静岡県の渚園キャンプ場の方に向かっております。で今日は雨なんですけど、薪ストをね持ってきてるんで、もう雨だし外には一歩も出たくないということもあるんで、今から買い出しに行ってもろもろ買い込んでね行きたいと思っております。それでは買い出しの方に向かいたいと思います。最悪178円、高えな。左方向です。さあスーパー到着っす。なんなら晴れ間がちょっと見えてるぐらいで、今雨止んでます。ちょっとテント張るまではなんとか天気持ってもらいたいですね。とりあえず買ってきますか。おー、浜名湖、左が弁天島ですね。さあ弁天島の方に曲がります。あんなとこで釣りしてるわ。寒そう。お、渚園って書いてあります。前来たのでも半年以上前ですね。その時車で来てたから。これバイクさ横抜けれるって言うけどさ、パニア抜けれんのかな。きつくねこれ。あ、これは無理かも。でもあれか、バイク無料ってたかな確か。普通にゲートから取っちゃったけど、この辺止めちゃうか。よし、到着。まずはチェックインしましょう。から入るんか。違う左か。どこにしようかな。真ん中ぐらいかな。よし、この辺にしよう。よっしゃー、着いた。1、2、3、4、5、6、7。他に今7組ですね。雨がねぱらつき始めとるんで、ちょっと立てちゃいましょう。
だこりゃ。最悪でしょ。いや、なんやねんこれ。